はい、ですね、ちょっと、一時的に、録音が止まっちゃったので、ビデオが分かれちゃったんですが、続きやりたいと思いますけど、日本、英語を入れたのは英語なんですね。で、これが元の僕の入れた英語です。My name is Taguchi and I'm a physics professor. I would like to go to shop tomorrow. で、それが翻訳されてドイツ語の発音になったのはこちらです。My name is Taguchi und ich bin Physikprofessor. Ich möchte morgen in den Laden gehen. これ、僕はドイツ語がわかるんですけど、だたい合っていて、かつ声がですね、僕の声になってるということがわかると思います。今は生成 AI の技術を使うと、こういうことが、簡単にできるようになりました。で、まあ、これがちょっと前の状況だったんですが、現在はもっとすごいことになっていて、先ほどから言ってるそのチャット GPT-4 ってやつがですね、リアルタイムの、その通訳もできるようになっちゃったんですね。そのビデオがちょっと公開されているので、ちょっと見ていただこうと思います。ちょっと長いんですけど、日本語、自動生成の日本語の字幕が出てますので、ちょっと見ていただきたいと思い We ます。asked the live audience on X to submit few requests for what they would like us to try out here. So I will take a couple of prompts. Okay. Bot Gaskar wants to know if GPT-4o is capable of real-time translation. これは GPT-4 の発表の時のデモンストレーションなんですけど、何かやってほしいことありますかって参加してる人に聞いて、で、リアル、同時通訳やってほしいですって言ったら、この場でいきなり言われたんですね、まあ、桜じゃなければ。Mike, you want to try this one Sure. with Yeah, me? let's do All it. right. I speak Is there? Italian, so we Oh, can okay, just do cool. English Let's Italian. try to do English Italian. Sure, let's do it. まあ、イタリア語を話したら英語にして、英語にしたらイタリア語にするって、そういう通訳を、チャット GPT にもやらせようって今決めました。Hey, ChatGPT, how are you? I'm doing fantastic. Thanks for asking. How about you? How's your Cool. day I'm going? doing great. So I would like you to function as a translator. I have a friend here who only speaks Italian, and I only speak English. And every time you hear English, I want you to translate it to Italian. And if you hear Italian, I want you to translate it back to English. Is that good? Perfetto. これ今、言葉でですね、チャット GPT に、イタリア語と英語の同時通訳やってくださいと頼んだわけですね。で、チャット GPT が分かりましたと言ってるわけです。Mark, io mi chiedo se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero? Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us? They might ask, how do we solve linear equations? Potrebbero chiederci come risolviamo le equazioni lineari. Sicuramente sì. Certainly, yes. Great, looks like it works. まあ僕、イタリア語わからないので、Deixa smack. Leda. Deixa um break. Pela paz. Manuel. 僕にはちょっとわからないんですが、どうやらちゃんとその場でいきなりですね、イタリア語と英語の通訳やれと言われても、なんかこなしたように見えます。で、これは先ほど見せた命令と、これですね、この命令と、それからこういうデータが混在したときに、チャット GPT この赤いところは命令で、こちらはデータだということを正確に理解して、Excel のファイルを作るっていうことをしたわけですけど、会話の中で、どこが同時通訳してくれって命令かを認識して、そして、会話を実際に翻訳するとできてるわけですね。で、非常に素晴らしいっていうか、これが単に、文章の途中まで言われたら次を学ぶっていうことをするわけで、これが実現できてしまうということが非常に素晴らしいわけです。で、これはロボットに、最近は連携されてまして、まあ、今、アニメなのでロボットってガンダムとか乗るやつが多いと思うんですが、昔はその操縦するっていうのが多かったんですね。で、言葉で何々しろっていうと、その後動くみたいなのがあったんですが、今もそういうのが実際に実現しています。
で、最近その発表のビデオがあったので、それをちょっと見ていただきたいと思います。ديش عمرك؟ 13. من وين؟ من غزة. من غزة. ちょっと時間かかってますね。すいません。ちょっと一時録画停止します。ちょっとレコーディング再開したので、字幕の設定をもう一回、あ、したい、大丈夫ですね。はい。ロボットと会話するシーンが、ビデオで上がってます。Hey, figure one, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great, can I have something to eat? Sure thing. Great.Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only、edible item I could provide you with from the table. Great. So based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next?The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next. Great, can you put them there? Of course. All right, so how do you think you did? I think I did pretty well. The apple found its new owner, the trash is gone, and the tableware is right where it belongs. I agree. Thanks, figure one. You're welcome. If there's anything else you need help with, just let me know.まあ、こういう感じで会話しながら手を動かしたりできるんですけど、まあ、なんでこれができるかっていうと、結局手を動かすとかそういう作業っていうのは本来プログラムなんですが、現在の技術を使うと、先ほど何度か見せているように、日本語を入れた場合に、その日本語で、例えば手を、ロボットの手を動かせと命ずると、それを動かすプログラムを生成して実行するみたいにできるので、英語で命令することによって、プログラミングの代わりをするみたいなところもできるんですね。まあ、そういう技術を使って、こうやって実際に、動かすということは可能になっています。だ要するに、なんか A を入れて B を出すっていう組がたくさんあれば、それを使って、言葉で何かをするってことは何でもできるっていう状況に今なってるんですね。で、これから数年から10年ぐらいの間に、まあどうなるかって僕の予想なんですけど、例えばイラストなんていうのもさっき言葉では書けるわけですから、イラストレーターみたいな人がだんだん職が危うくなって、だからみんないなくなるわけじゃなくて、ああいうものを使ってより良いものを作る。やっぱ絵が描ける人が使いこなすはもっと素晴らしくできるので、まああれを道具として使える人は生き残れるし、そうじゃないと生き残れない。まあ、文章問題ですよね。そのいわゆるライターという人たちがいるわけですが、そういう人たちも、このチャット GPT を使って、より良い文章を書ける人は生き残れしそうじゃない人は。だクリエイター関係の人たちっていうのは全員が失業するわけじゃなくて、まあ、生成 AI にだけじゃできないようなことができる人は生き残っていくんだと私は思っています。で、まあ、もう一つの面として、まあ、法的な規制があって、まあ、要するにこういう生成 AI っていうのは、今分かったように、言葉とか画像とか、人間が作ったものを勝手に学習して、それでより同じクオリティのものを簡単に作ってるんで、その元の文章とか画像を作った人たちっていうのは非常にこう不利な状況に置かれてるんですね。
で、それをやめてほしいっていう、規制をしてほしいっていうニーズがあるんですが、まあ僕はなかなか難しいんじゃないかなと思っていて、まあなんでかっていうと、結局チャット GPT とかがやっていることは、前にもちょっとお見せしたんですけど、文章や画像をこういう空間に埋め込むっていう学習をしてるだけですね。で、これ自身をやめさせるっていうのは非常に難しいと思います。インターネット上に実際に公開されているものですから、それを学習してはいけないっていうルールを作るのは非常に困難だと思います。もちろん、学習するだけじゃ何も害がなくって、生成した時に初めて、害が出るわけですが、ただ作った時に、このようにない画像を作ってるわけですから、それを何止めることができるかっていうと、非常に難しいんじゃないかと、まあ、わかりませんけど、今、日本でもそういう法律が作られてたので、禁止になるとかもあると思いますが、僕は難しいじゃないかなと考えています。で、まあ、将来的には、どうなるかっていうと、朝起きたら、のび太が静香さんに振られるドラえもんのアニメ作ってくださいって言うと分かりましたって30分経ったら作ってくれる。みたいなところまで行くんじゃないかなと思ってます。まあ、教育なんかも、ヒュン様がして、まあ、例えば今回の講演会でも、質問するときに皆さん僕に直接しないといけないわけですが、AI が学んで、僕の代わりに皆さんに答えるみたいなことができていくんだと私は考えています。はい。以上で私が今日話したいと思ったことは、おしまいです。いくつか本を紹介して終わりにしたと言います。実は私、この機械学習について、今回の AI みたいなことについて、本を4年前に書いてるんですけど、その直後に、この生成 AI が出てしまって、すっかり時代遅れになってしまいました。でも売れなくなってしまったんですけど、それぐらい世の中の変化早いです。で、今日話した、その画像やデータを埋め込んでますっていう話についての、まあ、専門家の書いた一般向けの本が、この大規模言語モデルを新たな知能化とか、チャット GPT の頭の中みたいな本です。ちょっと難しいと思いますが、一般向けなので、興味がある人はぜひ読んでみてください。それがこれは清水亮さんって会社の社長さんなんですけど、もうちょっと応用に、考えてどういうふうに使えるかみたいなことを書いてくれた本で、それもっと応用のやつ、これは会社の経営にどう使えるか、みたいな、ことは書かれている本が非常にこれ売れています。それから先ほど言った、チャット GPT にいろんなことをやらせるっていう、こういう本が非常に売れていると思います。今回の僕の講演を聞いて興味を持った人は、ぜひこういうことを、本を読んで、より、生成 AI を使いこなせるっていうふうになってくれるといいなと、私は個人的には思っています。それでは以上で、この講演はおしまいにしたいと思います。聞いてくださってありがとうございました。